我が国に来て、ここでは世界で最も薄くて最も美しい絨毯を織っていると書いているが、それから100年経ってやっと中央アジアがティムールを知り、200年経ってやっとコロンブスがアメリカを発見する。最も古いトルクメンの絨毯が発見されたのは紀元前5世紀のアルタイ山脈のテレツキ以降から近くのクルガンで、学者の意見によればその当時織られたものだったという。サンクトペテルスブルグの国立博物館エルミタージュに2400年経つトルクメンの絨毯が保存されている。文芸復興の時代の偉大な画家の作品の中にもトルクメン絨毯の絵柄を見ることができる。マドンナ立法メネ1850年ベルリン博物館、マリアの婚約ニコライ・バオク・コロサ1380年ロンドン国立博物館。古代ローマではトルクメンの絨毯は贅沢と裕福の対象とされてきた。制作された場所からどのようなルートでこれほど離れた場所へ渡ったのか判然としない。ある説によればそれはお客に平和と友情の印として贈られたものだという。長年にわたってトルクメンの絨毯はブハラの絨毯と誤って名付けられてきた。これは20世紀まで全てのアジアの国々からの物品は販売のために一旦ブハラに集められ、そこからそれぞれの国に渡っていったことによる。現在博物館で我が絨毯を見て、ある人々は今までそれがブハラのものだと思っていたと打ち明けて言う。1平米3000節まで織り子は織る。1日で絨毯が3センチ伸びた時、図らずも次の噂に納得するだろう。すなわち絨毯を織るのは針で井戸を掘るごとし、この結果信じられぬ美しさと美しさの強さの芸術作品が誕生する。それは年を経ても色あせず、人の手によるのではなく、まさに自然の創造物であることが実感できるほど完全なものだ。アシガバードの中心には桑の木が生えているが、それはこの300年間にいろいろと見てきたことだろう。それでもこの絨毯に比べまるで若いものだ。絨毯は人がすでに忘れていることも覚えているし、謎と永遠の深さと家族の世代間の歴史を自らの内に織り込み、自らの家を不幸と嫌悪の目から守ってきた。邪悪な意図を持ってここに来た人は絨毯に乗ると浄化される。そのために絨毯を敷居に敷くのだ。絨毯はそれを織った人を心配し、また別離の時には人を絨毯の上に乗せ、お墓までそうして送っていく。悲しみの時にも嬉しい時にも絨毯は常に人々と共にいた。昔のことについても装飾の世界のように話すことがいっぱいあるだろう。その色や絵柄は深い意味に満ちて、それを研究すれば民族の起こりの歴史や今までパルチアやネルバのような古代文化の土地に生きていて、トルクメン人は他の民族と混ざったり
溶け込んだりしなかったのかがわかるだろう。行理。これは何代もの世代の研究の的だった。これによって我々の先祖の世界観が分かったし、絨毯の絵柄には宇宙のイメージ、思考の繁栄や地球上における生命の誕生などが図柄化されている。絨毯に関連する歴史的伝統が今日まで生きている。一つの行事として絨毯、至福と幸福のシンボル抜きには済まされない。花嫁は古いしきたりにのっとって絨毯の上で両親の庇護を捨て新しい絨毯に移るが、それはあたかも新しい人生を歩み出すかのようだ。新生児を家に連れてくるとすぐに絨毯の上に置く。すると赤ちゃんは母の血とともに先祖と間接的にコンタクトしながら絨毯の魔法の美しさを自らの中に取り込む。絨毯の美しい色は赤ちゃんから邪悪を取り払い、火と家庭の善良なる力を体現する。おそらくいつかは愛の町アシガバードのどこかの一角にトルクメン絨毯の立派な記念碑が建てられる日が来るだろう。トルクメン女性の手による奇跡の創造に頭を打たれるために各自がやってくるだろう。過去を尊敬しない民族には未来もない。最も古い職業絨毯織に敬意を表してアシガーバードにトルクメン絨毯のユニークな博物館がオープンした。博物館の展示品を称して世界文化の一部であり、この世の8番目の奇跡という。
トルクメンの心という意味のトルクメンカルブイと言われる世界で最も大きい絨毯も京毯を指そう。これは36人の名女性職人が1941年の夏から1942年の春にかけて戦争の最も厳しい時に織ったものだ。絨毯の全面積は 195.5 平米で重量が865キロである。残念ながらその女性職人のほとんどがすでに我々の中にはいないが、しかしその名は記憶に残っている。中立国トルクメニスタンの独立5周年記念に向けてすでに38人の優れたバルカンの職人がさらに大きい絨毯を織った。彼らの顔を見たまえ、それを覚えておきたまえ、彼らが織った絨毯の美しさは未来の世代も驚嘆させるだろう。だがそれにしても絨毯織りという魔法の芸術の最初の作者を我々が知ることは永遠にないだろう。国の初代大統領サパルムラット・トルクメンバシは5月の最終日曜日を国の祝日絨毯の日と発表した。トルクメンの国旗の下地に絨毯の行理、民族の心と運命の一部、トルクメン民族の統一と団結が5つの文様に反映されている。気前よさの伝統を続けつつ、トルクメニスタン大統領ニヤーゾフは国連50周年記念総会でこの権威ある国際組織にこれを記念して特別に織った絨毯を贈呈した。自分の絨毯を敷いた。だからお前は私の心の中を読むことができる。と
トルクメン人は言う。お客の前に絨毯を敷き、トルクメン民族は自分の心を開き、客をもてなす。絨毯の模様であるトルクメン民族の民族的宝物は今日もなお謎を保っている。この文様は最も重要な芸術的発見の一つであり、もう何世紀もその解けない謎で知恵をかき乱している。あるいは我々の遠い先祖で最初の絨毯織職人はその中に宇宙のすべてを見通す神の目を図柄化したのかもしれない。そしてこの目、トルクメン民族は深い歴史的な根を断ち、また価値ある遺産ばかりでなく、かなり苦しい生活をも与えてきた興味をそそる栄光に満ちた運命を持っている。歴史的過去に向かい、それを研究することによって、後衛たちに遺言を残すことができる。すなわち、歴史的記憶を守り、終わりのない謎、特に国のシンボルに関連した謎を解き明かすことを続けるようにというが、トルクメニスタンで開催される絨毯の行理に隠されている深い意味を研究するシンポジウムにやってくる。行理の文様が紀元前2000年に端を発し、紀元前2000年の末、東方の国の偉大な文化が開花している頃、現在のトルクメニスタンの領土に独自な文化の源が現れた。青銅器時代の初めには、ここの生活は厳しくなかった。干ばつ、飢え、病気はこの地を去らなかった。人々は果敢にそれらと戦った。太陽や月や星に自然の力があることを認め、人々は神に無限の天空に助けを求めた。これらの力にすがることは絨毯を織ることにも現れ、天の行理の文様が絨毯に織り込まれることになった。このようにして最初の絨毯の行理が誕生し、人間と自然との関係を表す独自なシンボルとなった。我が大地はさまざまな敵の侵入をはじめとして数えきれぬ恐ろしい不幸を体験してきた。
紀元前4世紀のマケドニアのアレキサンダー大王の到来、8世紀のアラブ人の到来、ジンギス・カーンの大軍はトルクメンの地を廃墟と化した。しかしこれでも偉大な古代の芸術である絨毯織は根絶されることがなかった。年から年へ、世紀から世紀へと、我が女性は絨毯を織り続け、世代から世代へとその芸術を受け継いできた。20世紀には前にも劣らぬ厳しい試練を携えてきた。すなわち戦争による干渉、祖国戦争である。トルクメンの絨毯は二足三門で売られ、国外へ持ち去られ、外国ではブハラの絨毯として高額で取引されたのだった。1925年、トルクメニスタンがソ連邦に加わってから初めて絨毯をその真の主人の名で万国博に出品する可能性が出てきた。1937年、パリの万国博でトルクメンの絨毯は金メダルを受賞した。変わったギオーリは開催者に消しがたい印象を与えた。ニューヨークの万国博でもトルクメンの絨毯はやはり金メダルを受賞した。トルクメン絨毯の名声は全世界に広まっている。トルクメンの絨毯織職人は世代から世代へ自分の芸術を伝えている。だが残念なことに最初の絨毯織職人の名前は未だに不明である。1991年、トルクメニスタンは独立した。トルクメニスタンの初代大統領ニヤーゾフは絨毯芸術をより発展させる道を開いた。新しい絨毯が全世界に広まった。最も美しく最も大きな絨毯がトルクメニスタンで織られるようになった。トルクメニスタンの大事なお客様の前には、私たちは必ず伝統に従って絨毯を敷き、またそれをお土産に贈ります。これがトルクメンのお客様に対する限りなき尊敬のシンボルです。ここにトルクメン絨毯の深い根源と聖なる絨毯の行理の理由が存在します。遠くからデラクを打つ音が聞こえてくるとき、魂が弾み、心が病み、気持ちが高まります。これは我が大地に住む人々のために神が打っているのだということを私たちは知っています。絨毯織の芸術には未だに解き明かされない多くの謎があることを私たちは知っています。仮に先祖たちの遺産のすべての謎を最後まで解き明かすことができないとしても、それは我々の知や息遣い、意識の中に永遠に宿るでしょう。だからこそ私たちは
絨毯と絨毯の行理と離れがたく結びついているのです。各家庭でも学校でも絨毯の芸術を学んでください。これが我々の次の世代への遺産の源なのです。名に包まれた聖なる行理からなる素晴らしいトルクメンの絨毯は世界に知られる永遠の民族の誇りとされるでしょう。ことがあります。ただ一つだけ私がはっきり知っていることがあります。すなわち私たちにとって聖なる行理は未来の世代にとっても聖なるものだということです。